だつむさん、やるじゃないか。ふっかたさん、そいにしてあっちなってきたな。もう鹿児島は春すっ飛ばして夏が来たね。さすがにこう暑いとやる気が出んよね。つむさんもとろけちょっぞ。あ、ソファーの下にお宝発見。これはじゃらしの先っちょ。恋はにゃんこあるあるだよね。自分でソファー下に入れて自分で発見し喜ぶって。あ、意外とトンネルの中涼しいかも。つむさんも中入らんね。危なっ、エリザベスからの距離感。あ、じゃらしの先っちょは青いのやっど。いや、つむさん、そんな顔で見てきてん。この先っちょやらんぞ。あ、しまった。おいの、先っちょ取られしもた。これは中でお楽しみ中やな。わっせんバレちろやろ。つむさん、先っちょ返してもらっていいですか。つむさん聞いてますか。メガネさん見てん。また中で割るつむさんでちょっと。でもあん顔むせどな。いやー、これはずっと見てられますね。違うよ。あの先っちょおいが見つけたのに。